サトウキビバカスとシークワーサーの健康効果について調べています。バカスっていうのは、絞りカスのことで、肝機能改善効果であったり抗酸化作用が見込まれています。もともと食品分野に興味があって、今年から会社と共同研究を始めるということで、この研究テーマを選びました。サトウキビバカスとシークワーサーの粉末化したものです。これを、エタノールで抽出して上澄み液を取ったものがこれになります。でこれをピペットで取って、この一つずつ穴に入れていって吸光度を測るために機械に入れます。絞りカスは、通常廃棄されるものなので、それを有効活用することで廃棄物が減ったり、そこに栄養成分も含まれているかもしれないというところで調べています。で、変わらんけど、やっぱ柑橘類の方が高いよね。だけどみかんの方が高かったんよね、収穫されるね。非常に積極的に貪欲に取り組んでおりまして、こういう測定がしたい、こういうところを見た方がいいんじゃないかっていうような提案もしてきてくれたりとかして、すごく積極的に頑張ってるなという印象です。今後もそういうところを生かして、どんどん周りを引っ張って活躍していってほしいなと思います。自分の予想通りのデータが出て、目標に近づいた時にやりがいを感じます。今回の卒業研究で、あまり知られていなくても健康効果のある商品があることを知りました。卒業後は食品メーカーで働くことが決まっているので、こういった知られていなくても健康効果のあるような商品を世に広めるような仕事ができたらいいなと思っております。